序章。なぜ好きな人の前では普通でいられないのか。最近気になる女性の態度が急に冷たくなった気がする。 LINE の返信が遅いし、会話も弾まない。もしかして嫌われてしまったんだろうか。今この動画を見ているあなたはそんな不安を抱えてはいませんか。意中の女性の不可解な行動に一喜一憂し、夜も眠れない日々を過ごしているかもしれません。しかし結論から申し上げます。その不安、実は大きな勘違いである可能性が極めて高いのです。人は誰しも損をしたくないという心理を持っています。これを行動経済学では損失回避性と呼びますが、恋愛においては今の関係を壊したくない、拒絶されて傷つきたくないという防衛本能として強く働きます。特に女性は脳科学的にもコミュニケーションや共感を司る領域が発達しており、人間関係の機微に敏感です。だからこそ本気で惚れ込んでいる男性、つまり遺伝子レベルで求めている相手を前にすると、脳内で強烈な扁桃体の反応、いわゆる闘争反応に近い緊張状態が引き起こされます。その結果、何が起こるのでしょうか。普段なら難なくできる笑顔での挨拶や気の利いた会話ができなくなり、一見すると不愛想や拒絶に見えるようなエラー行動を起こしてしまうのです。これを心理学用語で認知リソースの枯渇と言い換えることもできるでしょう。あなたを意識しすぎるあまり、脳の処理能力のほぼ全てがどう見られているか、失敗しないかに使われてしまい、肝心のコミュニケーションに割くリソースが残っていない状態なのです。もしあなたがこのメカニズムを知らずに、脈なしだと判断して身を引いてしまったら、それはみすみす両思いのチャンスをドブに捨てるようなものです。これほどもったいないことはありません。逆に言えば、これからお話しする好きすぎるがゆえのバグ行動を知っていれば、彼女の冷たい態度の裏にある燃えるような情熱を見抜くことができるようになります。それはまるで暗号を解読する鍵を手に入れたようなものです。今回の動画では、数々の心理学論文や行動分析学の知見をベースに、女性が好きすぎる男性にだけ見せてしまう無意識のサインを網羅的に解説していきます。表面的なテクニックではありません。人間の本能に根ざしたより深いレベルでの脈ありサインです。ぜひあなたの気になる彼女の行動を思い浮かべながら最後までお付き合いください。今まで見えなかった愛の正体がきっと見えてくるはずです。第1章、視線と動向が語る真実の感情。まずは最もコントロールが難しい目の動きについて解説していきましょう。目は口ほどに物を言うという言葉がありますが、現代の科学においてもこれは真理であることが証明されています。心理学者のエッカード・ヘスが行った有名な実験をご存知でしょうか。彼は興味や関心が高い対象を見たとき、人の動向が開くことを実証しました。これは自律神経の働きによるもので、自分の意思では絶対にコントロールできません。女性があなたを見るとき、もしその瞳が黒目がちでキラキラと潤んで見えたなら、それは光の加減だけではないかもしれません。あなたという存在をもっと視覚情報として取り込みたいという脳の欲求が動向を拡大させているのです。しかしここで一つ注意が必要です。じゃあじっと見つめ合えばいいのかというと、そう単純ではないのが好きすぎる心理の難しいところです。実は本気度が高ければ高いほど女性は直視できないという現象に陥ります。これは視線回避と呼ばれる行動ですが、嫌悪感からの回避とは明確な違いがあります。嫌いな人を避ける場合、視線は横や上ではなく冷淡に流すように動くことが多いのです。興味がないため視線にエネルギーが乗っていません。一方で好きすぎて見られない場合の視線回避は、目が合った瞬間にハッとして反射的に下を向いたり斜め下に反らしたりする傾向があります。これは恥ずかしさという感情と自分の行為を見透かされたくないという防衛規制が同時に働くためです。まるで太陽を直視してしまって慌てて目をそらすかのような、そんな動揺が含まれているのです。さらに注目すべきは見つめる時間の長さではなく頻度です。進化心理学の観点から見ると、人間には狩猟時代から受け継がれた興味のある対象を追跡するという本能があります。彼女はあなたが自分を見ていない隙を狙ってあなたをスキャンしています。今日のネクタイの色は何かな、誰と話しているのかな、楽しそうにしているかな、そうやって情報を集めようとします。そしてあなたがふと彼女の方を向いた瞬間、バチッと目が合い、彼女は慌てて視線を外す。この目が合う、そらされるというサイクルが一日に何度も繰り返されるのであれば、それは偶然ではありません。
彼女の視線というレーダーは常にあなたというターゲットをロックオンしている状態なのです。また社会心理学者のアラン・ピーズの研究によれば、好意を持っている相手の話を聞くとき、女性はしばしば瞬きの回数が増えるといいます。これは緊張と興奮による交感神経の高ぶりを示しています。もし会話中、彼女が普段よりパチパチと瞬きを多くしていたり、逆にあなたの顔を食い入るように見つめて一瞬動きが止まったりするなら、それは彼女の中で好きという感情が処理しきれずにオーバーフローしている証拠かもしれません。言葉では別に普通だよなんてそっけないことを言っていたとしても、目は嘘をつけません。ぜひ明日から彼女の瞳の奥と視線の動きに注目してみてください。そこにはあなたへの熱いメッセージが隠されているはずです。第2章、距離感と物の配置が示す心のテリトリー。視線の次は2人の物理的な距離について目を向けてみましょう。あなたは文化人類学者のエドワード・ホールが提唱したプロクセミックス近接学という概念をご存知でしょうか。ホールは人間には他人に踏み込まれると不快に感じるパーソナルスペースという縄張りがあり、その距離は相手との親密度によって4段階に分類されると定義しました。その中でも45センチメートル以内、つまり手を伸ばせば相手に触れられる距離を密接距離と呼びます。これは本来恋人や家族など心を許した特別な相手にしか許されない聖域です。もし飲み会や休憩中の雑談で彼女があなたのパーソナルスペース、つまり半径45センチ以内に自然と入ってくるようであれば、それは彼女の脳があなたを警戒すべき他人ではなく、受け入れるべきパートナーとして認識している強力な証拠です。しかし、好きすぎる女性の場合、ここでも少し複雑な行動が見られます。彼女たちはあからさまに隣に座ることを避ける場合があるのです。なぜなら、あまりに近すぎて自分の緊張が相手に伝わってしまうことや、好きだという気持ちが周囲にバレてしまうことを極端に恐れるからです。そこで注目していただきたいのが体の向きとつま先です。行動心理学において人間の体の中で最も嘘をつけない部位は足だと言われています。顔は作り笑いができても足先までは意識が回らないからです。たとえ彼女があなたと少し離れた場所に座っていたとしても、あるいは別の人と話していたとしても、彼女のつま先やおへそが磁石に吸い寄せられるようにあなたの方を向いているなら、彼女の関心のベクトルは間違いなくあなたに向いています。これはブックエンド効果とも呼ばれ、無意識に対象者を挟み込もうとする、あるいは対象者に向かおうとする心理的身体反応です。さらに興味深いサインがあります。それは物の配置です。例えばカフェで向かい合って座った時、彼女は自分のスマートフォンやグラスをどこに置いていますか。もし彼女が自分とあなたの間にあるメニュー表や調味料入れを脇にどけたり、自分の持ち物をあなたのエリアに近い場所に置いたりするなら、それは心理的な境界線を取り払いたいという無意識の表れです。逆に2人の間にバッグや荷物を置いて壁を作るような仕草は遮蔽行動と呼ばれ、不安や拒絶を示すことが多いのですが、恥ずかしがり屋の女性の場合は緊張を隠すための盾として置いている可能性もあります。ここを見極めるポイントはやはりその後の同調です。あなたが飲み物を一口飲んだタイミングで彼女も無意識にグラスに手を伸ばす。あなたが姿勢を変えたら数秒後に彼女も同じように姿勢を変える。これを心理学ではミラーリングやペーシングと呼びますが、好意を持っている相手の行動を無意識に模倣してしまうのは、脳内のミラーニューロンという神経細胞が活発に反応しているからです。彼女があなたの動きにシンクロしてしまうのは、それだけあなたを注意深く観察し、波長を合わせたいと願っているからに他なりません。物理的な距離が遠くても、心の距離が近ければ、行動は共鳴します。彼女の何気ない仕草の中に、あなたへの好きがリズムとして刻まれていないか、ぜひ観察してみてください。第3章、記憶と質問に隠された深い探求心。続いては、会話の中に潜む脈ありサインを解読していきましょう。女性は、本気で惚れ込んでいる男性に対して、驚異的な記憶力を発揮します。あなたが何気なく言った一言、最近、腰が痛くてさ、昔、あの映画が好きだったんだよね。来週は忙しくなりそうだな。そんな、自分でも忘れてしまいそうな些細な情報を、彼女は決して聞き逃しません。そして後日、腰の具合、どう？あの映画の続編、公開されるみたいだね。今週は忙しいって言ってたけど、無理しないでねと、さらりと話題に出してくるのです。脳科学的に見ると、感情を伴う記憶は海馬に強く刻まれます。彼女にとって、あなたとの会話は単なる情報交換ではありません。
一つ一つが感情を揺さぶるイベントなのです。だからこそ、あなたの好物や苦手なもの、過去のエピソードなどが鮮明に記憶されるのです。これは単に記憶力が良いという話ではありません。あなたに関することはどんな小さなことでも知っておきたいし、忘れたくないという献身的な愛情の表れなのです。また、彼女からの質問の質にも変化が現れます。初期の段階では、休日は何してるのといった表面的な質問が多いかもしれませんが、行為が深まるにつれて、より内面的、あるいは過去に踏み込んだ質問が増えてきます。子供の頃はどんな子だったの？今までで一番辛かったことって何？もしそうだったら、どうする？こうしたifの話や価値観を問う質問が増えるのは、彼女があなたとの長期的な関係をシミュレーションしているからです。遺伝子レベルで、この人は私のパートナーとしてふさわしいか、この人と人生を歩んだらどうなるかを無意識に確認しようとしているのです。そしてもう一つ、見逃してはならないのが自己開示です。心理学には自己開示の偏方性という法則があります。人は相手がオープンに話してくれたことに対して自分も同じレベルの話を返そうとする心理です。しかし、好きすぎる男性に対しては女性の方から積極的に弱みや悩みを見せることがあります。普段はしっかりしている彼女があなたにだけ仕事の愚痴をこぼしたり、実は私、こういうところがダメなんだよねとコンプレックスを打ち明けたりする。これはあなたを信頼していますというメッセージであると同時に、私の弱い部分も含めて丸ごと受け入れてほしいという切実な愛の告白でもあります。他の人には見せない好きをあなたにだけ見せる。それは彼女があなたという存在を心の安全基地として認定した証拠なのです。もし彼女があなたとの会話の中で過去の自分や内面の深い部分を語り始めたら、それは決して聞き流してはいけません。彼女は今、心の扉の鍵をあなたに手渡そうとしているのですから。第4章、LINE と SNS に見るデジタルの恋心。現代の恋愛において、スマートフォンを通じたコミュニケーションは避けて通れません。特に LINE や SNS での行動には、対面では隠しきれない女性の本音がデジタル信号となって溢れ出ています。よく返信が早い、脈ありと言われますが、実は好きすぎる相手に対してはこの法則が当てはまらないケースが多々あります。これを私は返信速度のパラドックスと呼んでいます。どういうことかというと、本気であればあるほど彼女は返信の文章作成に膨大なエネルギーを費やします。このスタンプは軽すぎるかな、絵文字が多すぎると惹かれるかな、返信が早すぎると暇だと思われるかな。送信ボタンを押す前に遂行と修正を何度も繰り返すのです。その結果、既読がついたのに返信が数時間後、あるいは翌日になってしまうこともあります。しかし、ここで注目すべきは速度ではなく密度です。返ってきた内容が単なる了解、といった短文ではなく、あなたの質問に丁寧に答えていたり、新たな話題を振ってきてくれたり、クエスチョンマークで終わる質問文が含まれていたりするなら、それは遅延の理由が無関心ではなく熟考であった証拠です。また、心理学の単純接触効果を無意識に利用しようとする行動も見られます。特に用事がないのに、今、このカフェに来てるよ、面白い動画見つけたといった日常の些細な報告 LINE が送られてくることはありませんか？これはつながり続けたいという欲求の表れであり、あなたの生活の一部に自分の存在を滑り込ませたいという愛らしい侵略行為なのです。 SNS での行動も見逃せません。あなたがインスタグラムのストーリーを投稿した直後に彼女の名前が閲覧者リストの上位に表示されることが多いなら、彼女はあなたの更新を通知設定で待ち構えている可能性があります。さらに興味深いのは、いいねのタイミングです。本命以外の投稿には気軽にいいねを押せるのに、本命のあなたの投稿にはあえて反応しなかったり、少し時間を置いてから反応したりすることがあります。これは常に監視していると思われたくないという乙女心の葛藤です。しかし、過去の投稿を遡っていいねが押されていたり、あなたが SNS でつぶやいた些細な内容、例えば焼肉食べたいを、後の会話でそういえば焼肉行きたがってたよねと拾ってきたりする場合は、彼女があなたのデジタルタトゥーを愛おしく収集している何よりの証です。画面の向こう側で、彼女がどんな顔をしてメッセージを打っているか、その行間を読むことができれば、デジタルの文字は、たちまち熱を帯びたラブレターへと変わるでしょう。第5章、嫉妬と試し行動という愛の裏返し。さて、ここからは少し扱いの難しい、しかし決定的なサインについてお話ししましょう。それは嫉妬と試し行動です。女性があなたに対して
急に不機嫌になったり、他の男性の影をちらつかせたりしたことはありませんか？最近職場の〇〇さんに食事に誘われてて、元彼から連絡が来ちゃって、男性からすれば俺に気がないから他の男の話をするんだなと諦めてしまいそうな場面です。しかし早合点しないでください。これは進化心理学でいうところの配偶者防衛の本能と愛着理論における不安型の行動が複雑に絡み合った結果かもしれません。彼女はあなたに嫉妬してほしいのです。他の男性の存在を匂わせることで、あなたの競争心に火をつけ、俺のものだと言ってくれることを心のどこかで期待しています。これは自分の市場価値、つまりモテることをあなたに提示し、あなたの反応を見ることで自分への愛の深さを測ろうとする試し行動の一種です。もし彼女が本当にその男性に好意があるなら、本命のあなたの前でわざわざライバルの話をして自分の株を下げるようなリスクは冒しません。本当に隠したいことは墓場まで持っていくのが女性です。あえて話すということは止めてほしい、心配してほしいという SOS のサインなのです。またあなたが他の女性と楽しそうに話しているとき、彼女が急に口数が減ったり、視線を合わせなくなったり、あるいは過剰に明るく振る舞ったりする反動形成が見られたら、それは嫉妬の炎が心の中で燃え上がっている証拠です。このようなネガティブに見える感情の発露こそ、理性を超えた本能的な好きの副作用です。どうでもいい相手に対して人は嫉妬も期待もしません。感情が揺さぶられるのは、あなたが彼女にとって代わりの利かない唯一無二の存在だからです。もし彼女がめんどくさい態度をとってきたら、それは私の不安を解消してというメッセージだと翻訳してください。論理で言いまかすのではなく、君が一番だよ、心配しなくていいよと感情に寄り添う言葉をかけるだけで、彼女の態度は劇的に軟化し、あなたへの信頼は揺るぎないものになるでしょう。第6章、時間と労力が証明する絶対的な優先順位。時は金なりと言いますが、恋愛において時間は命そのものです。女性があなたに対してどれだけの時間を割いてくれるか、それは彼女の中でのあなたの優先順位を如実に表しています。もしあなたが急に明日時間あると誘ったとしましょう。普通なら急すぎるから無理と断られる場面でも、好きすぎる相手に対しては女性は魔法のような調整能力を発揮します。戦略をずらしたり睡眠時間を削ったりしてでも、空いてるよ、ちょうど時間が空いたところだったのと、あなたのために空白を作り出すのです。これを行動経済学の観点から見ると、彼女は自分のリソース、時間や労力をあなたという投資先に集中させている状態です。合理的に考えればコストがかかりすぎますが、恋する脳内ではドーパミンなどの報酬系神経伝達物質が作用し、あなたに会えるという報酬が全てのコストを上回っているのです。また、贈り物の選び方にも注目してください。高価なブランド物ではありません。あなたが以前、これ好きなんだよね、最近肩こりがひどくてと何気なくつぶやいたことを覚えていて、それにぴったりの小さなギフトやあなたの体調を気遣う差し入れを渡してくる場合、これはギフトエコノミーの原理を超えた純粋な利他行動です。彼女は買い物中も家にいる時もあなたのことを考えています。これをあげたら喜ぶかな、驚くかな、その思考時間こそが何よりのプレゼントなのです。さらにあなたが弱音を吐いた時の反応も決定的です。男性はプライドが高い生き物ですから弱みを見せるのを嫌がります。しかしもしあなたが失敗して落ち込んでいる時、彼女が自分のことのように悲しみ全力で励まし、あるいはただ黙ってそばにいてくれるなら、それは彼女の母性本能とオキシトシン、別名愛情ホルモンが全開になっている証拠です。私がこの人を支えなきゃいけない、そう強く認識した女性は最強の味方になります。彼女の献身は見返りを求める取引ではなく、溢れ出る愛情のお裾分けなのです。第7章、未来を語る言葉は覚悟の証。いよいよ最後の、そして最も確実なサインについてお話しします。それは未来についての会話です。心理学者のアーウィン・アルトマンが提唱した社会的浸透理論によれば、親密な関係への発展には会話の内容が表層的なものからより深層的、そして未来志向のものへと変化していく過程が必要不可欠です。彼女との会話の中でもしも話が増えてきたら要注意です。もし私たちが付き合ったら毎日楽しそうだよね。もし一緒に住んだら家事はどう分担する？来年の夏はここに行きたいね。こうした家庭法を使った会話はあなたとの未来を具体的にシミュレーションし、あなたの反応を伺うための観測気球です。
冗談めかして言っていたとしても、彼女の脳内ではあなたとの結婚式や老後の生活までイメージが出来上がっているかもしれません。また彼女が自分の家族や親友の話を詳細にしてくる、あるいは親友にあなたの話をしたと報告してくる場合、これは心理学でいうウィンザー効果を狙っているわけではありません。自分のテリトリーにあなたを正式に招き入れたいという意思表示です。私の大切な人たちにあなたを知ってほしい。周囲公認の中になりたい。それは今の曖昧な関係を終わらせ、確固たるパートナーシップを築きたいという彼女なりのプロポーズに近いサインなのです。彼女の言葉の端々に来月、来年、将来といった単語が含まれているなら、彼女はもうあなたなしの未来を描けなくなっています。そのチケットを受け取るかどうかは今あなたの手の中にあります。最終章、そのサインを受け取ったあなたへ。ここまで女性が好きすぎる男性にだけ見せてしまう数々の無意識のサインを解説してきました。視線の揺らぎ、不自然な距離感、記憶力の良さ、デジタルの痕跡、嫉妬という名の SOS、そして未来への言及。これらはすべて言葉にならない愛、ラブ、ユーのシグナルです。もしかするとあなたは今までこれらのサインをたまたまかな、自意識過剰かもしれないと見過ごしてきたかもしれません。あるいは彼女の好き避け行動を真に受けて嫌われたと落ち込んでいたかもしれません。しかしもうお分かりいただけたはずです。彼女の不可解な行動の裏にはあなたへの張り裂けんばかりの思いが隠されていること。最後に一つだけ残酷な現実をお伝えしなければなりません。それは女性からのサインには有効期限があるということです。どんなに情熱的な愛も一方通行のままではいつか燃え尽きてしまいます。彼女が勇気を振り絞って出したサインがいつまでも無視され続ければ、この人には届かないんだ、私は愛されていないんだと絶望し、彼女は心を閉ざしてしまうでしょう。心理学には行為の偏方性という法則があります。行為は行為で返さなければ循環しません。あなたが彼女のサインに気づき、一歩踏み出すことで初めて二人の運命の歯車は噛み合い回り始めるのです。完璧なタイミングなんて待つ必要はありません。100% の確信がなくてもいいのです。ただ目の前の彼女の不器用で愛おしいサインを信じてください。今度食事に行こうよ、いつもありがとう、君といると楽しいよ。そんなシンプルな一言が彼女にとっては世界を色鮮やかに変える魔法の呪文になります。この動画を見終わったらスマートフォンを置いて彼女の目を見てみてください。そこにはきっとあなただけを映す特別な輝きがあるはずです。あなたの勇気ある一歩が最高の物語の始まりになることを心から応援しています。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。